ね。でしかましてやましてやさ、ドラ猫先生でも気難しいわけじゃん、やっぱりね。心もなかなか開かないわけじゃん、先生ってやっぱり。で人をあまり信用できないね、そういう DM とかさらされたらなおさらもうもっと嫌になっちゃうでしょっていう話をしたかったの俺は。別に小前くんがどうのこうのとかじゃなくて、さらすの良くなくねっていう話をしたかった。じゃあだって別にさらさなかったら別に小前くんだってこの枠取ってないでしょ。だっていやいや違うよ、俺配信中にこういう DM 来たからそういう枠を取ったんだよ。一回あの途中で落ちちゃったからね。そうじゃん。だから途中で DM が来たからこの枠を取ったんだったら、だからその DM が来なかったらこの枠取ってないじゃんって言ってんの。 DM じゃあどっちみち配信はしてたんだよ。配信してる途中に来てたからで、さらす気満々やん。だってそれだって来てたから、だって何かあったら送って DM してねってなんか言ってたから晒したんだよ。いや晒したって言うてません。え晒すよ、当たり前じゃん。そういう配信をしてたんだから、何かあったらお願いしますって。ああそうなんだ。そうじゃあそれではもう先生も余計関わってくんないね。まあでも辞めた人間だから。来た人が困ってたんだったら、だからってそもそもブロックすりゃいいだろって、晒すのはいい、晒す理由になんないじゃん。あ、まあその人がね、うん、ブロックすればいいじゃんって、ただ、うん、じゃあ仮に 何かされたから人殺していいのって話じゃん。何かしたから人殺していいの、まあそうだね、うん、まあでもそれはじゃあお家に手紙を 3通投函されたからしつこいなと思って人殺しました、それいいのって話じゃん。確かに。でもそれはモンジョリにも言えるよねって話だけどね、僕的には。今の話はちょっと何してもだから、その今病んでる人の家に嫁って何してもいいのってなるけどね。なるよ。だからしましてや奈々ちゃんは俺と機長さんがドラ猫先生利用してるって言ってたのに、自分も結局安否確認につネタにして利用してるやって俺は思う、うん、それは絶対言った方がいいと思うけどね。うん、全然いい、じゃあ言うわ、うん、すいません、なんか俺その山ちゃんがなんで切れてるのかが分からなかったから、その突あの話を聞きたかったからさ上がったんだよね、うん、あごめんね、俺もなんかそのなんかハエが飛んじゃって、あごめんね、なんかちょごめん、俺もハエが飛んじゃって、でもね、ハエを鵜呑みにしたわしちゃった純粋だから。すいません。またご飯食い行こう。ごめんなさい。そうだね。で、あと、ね、そうあのあと心霊誘ってね、しっかりと。だっていや俺心霊はいらないから、マジ無理だからって言ってたじゃん。行くよ。行くの。うん。じゃあね山ちゃん。うん。じゃあごめんね、俺にも。うん。遅くにごめんね。うん、ごめんね。はい。はい。嫌われたわ、またツイキャスさん配信者がどんどん嫌われていくかもしんない俺。ここのリスナーアホばっかだな。ハイバルス、まず絶対的なここでリスナーをバカにすることは許されません。持ってください。ハエはご帰還お願いします。自分中心に考えすぎなんだよ心の。いやだからそれをモンジョリに言ってあげて、うん、引き金作ったのはモンジョリだからね。最初の着火剤油の火注いだのはモンジョリだから。
火に油、油に火も同じでしょ。変わる、なんか物理学的に何も変わらんくない。ちょっと待って、カロリーメイト食うわ。あ、ちょっと待って、めっちゃ持つやん、ウインナーって。俺のウインナーとか食べよっと。2本でいいや、30日まで持つからな。いや、2本だけつまみね。俺はご飯ストックめっちゃあるんだよね。すごいでしょ。バチると思うな。あ、やばい、やりすぎた、やばい、ちょっとやばい、これバチるわ。危ないわ。もうここに置いとくのが嫌なんだよね、俺。ここまで綺麗だと、キッチンは綺麗じゃないと。あ、ファイヤー、皆さんナイスお願いします。ごめんなさい、戦いました。ちょっとみんな寝る前にナイスだけ押して。ごめんなさい、すいません。あ、おやすみ。また明日も仕事頑張ってね。え、結局今日のリスワン誰になったの、うん、いや、ボイルね、俺苦手なんだよ、みずみずしすぎて。あ、相沢さんだったの、結局。そうなんだ。どうだった、ニコニコしてた、相沢さん。俺料理してるだけで通れたぞ、いつも最初の頃。直接的な迷惑かけてるわけじゃないし、この DM 晒しても、ドラゴン先生だから信用できないならまずネットから去った方がいいっていう話、うん、だって会ったことのない人にさ、藤沢奈々の暴言とかさ言っても意味ないじゃん。だったら身近にいるさ、藤沢奈々ってこういう人だったんだけどね、家にいきなり来たんだよねって、警察の人でもいいしさ、すいません、こういうの俺あまり突発的に出ないんです、言葉が。で、あとね、みんな聞いて、俺の非常食ゾーン見てみたい。これ非常食、これも非常食、札幌一番醤油、これも
あの夜お腹空きすぎた時に空用で、あとそのご飯で、それをお供にするのが鮭フレーク、これ鮭フレー、チキンラーメンね、いいよ。チキンラーメン何がいいかというと、これそのまんまでも食える、つまみとしてね。ちょっと冷まします。ちょっとそう、水が止まってもチキンラーメンは食べれます。安心してください。すみません、油めっちゃ飛んでる。味が濃いよね。いや俺はね、代々ね、狛江家は塩コショウオンリー。たまにケチャップつけるけどね。塩うまい。あ、チキンラーメンのことね、そのまま食べる。濃いけど酒飲んでるときはちょうどいい。あ、ありがとう。相談あったら DM ください。 DM なら見られます。ウィンナー好き。この中で女性の方、ウインナー好きですか？女性の方、好き。大好き。マジかよ、これやばいな。男だけど好き、それはキモいわ。それちょっと気持ち悪いよ。もうなくなっちゃう。アメリカンドッグ好き。結構太いねやついくね。長細いやつ、こうくんで興奮。狛江くんのウインナー食べたい。いやお前ね、そのコメント絶対ね男だと思うんだよね。絶対チンチンついてるやつの米だもんそれ。もうだんだん分かってくるんですよ、こちとらも。男でしょうね。いやそうだよ、基本的に男だよ。こんばんは。カバ、狛江のウィン、俺のチンチン褒めてくれてた。こんばんは。いや多分ね、男リスナーっていうかね、マジカマ系だと思うよ俺。マジ来るもん。あ、そうだ、思い出した。俺サブ端末の LINE に今日来てたで。
ゲイ掲示板からで来ました、ないないです、よろしくお願いしますって。誰だお前、ゲイ掲示板に俺の QR コード貼ったやつ、マジやめて、ほんと気持ち悪くなっちゃうから。いや最近来なくて安心してたんだよ、マジやめて、ほんとにこれ古いとかじゃなくて、俺ほんとに気持ち悪くなるんだよ。あのミスターあるわ、取り行った時にほんとに来てたで。ジャリの舐められたらいけるやろ。いや、いけるね。モンジュイなら喜んで返信する。キモ気持ち悪い、やめてくんない、気持ち悪いんだけど。穴みたいです、毛生えてますか。あのね、こ皆さんごめんね、このね深夜の時間帯ってね、やっぱり女も男もムラっちゃうから、もうねこれ仕方ないことなんだよね。アナイスありがとうございます。仕方ないことなんだよ。いや、ワクサやそりゃ、うん、え、何毛生えてるの無理。いや俺はできれば生えてほしくない派。でも女の人は別れるんだよ、男より。うん、そう、あ違うわ、男はもうはっきりしてる、多分ね7割生えてない方がいいっていう。で2割が、2割が薄毛の方がいいなって。でその1割はボーボーがいいっていうこれマジ、俺はね、その YIO ラインあるじゃん、 Y と O はなくていいから、あない方がいい、もう Y はもうボーボーでいい、もう最悪最悪ボーボーでいいから、 Y と O だけはしっかりしてって。あ VIO か、 VIO だ。その V はしっかりやってほしい。あじゃあ V じゃない、 I と O はで、中途半端な、なんか、チクチク、一番嫌いなのは、やっぱチクチク、チクチクだな。うん、生え際、生えてるやつやな。生えかかってる、チクチクしたやつ。うん。うん、俺、ボーボー買って、もう樹海。俺、樹海やで。うん、草原じゃない、樹海。なんか針金みたいなたわしあるじゃん、スチールたわし、うん、毛の硬さスチールだよ、ね、もうスチールよ、当たり前やん。でも女の人ね、あ男の人気をつけた方がいい。やっぱギャランデュー、へそ毛、俗に言う。あれは剃った方がいいで。うん。生えてるけど俺は。ちょっと薄いけどね。ああ、ちょっと薄いけど、そっからが見えるか？へそ毛。これはね、剃った方がいい。うん。マジで。
デブってね変わんねえ。俺痩せたいとかしてるからね。あ、 DM 来ないじゃないか。ちょっとあのそろそろトーク力つけ、あのもうつけるじゃなくてあの尽きるからさ、ちょっと DM 送ってください。お願いします。ま、ちょっと送って早く相談。次次次、指やめてやめて。だからそうやって考えちゃうでしょ。俺こうやってやっただけじゃん。でも変な意味取られたでしょ。これなんだよ女子って、わかる？こうやって変だから、女子の方が変態なの。うん、ね、男の人ってさ、こんなんやったでも何もさ考えなかったやんな。この音ちょっと消すわ。すいません、あの晒さないんで、DM お願いします。誰からも晒さないし匿名で完全、はい、あ、ピタってるが一番やばいからね。起こしていい？あ、やっハートアービーありがとう。おいしょー、ありがとうございます。やさんありがとうございます。これで効果音で鳴らせるから。面白い話、俺の特になし。プロレス的な、あ、口勝負できないんだよね。どうしてもね、できないんだよね。こんな弱いんだろうと思っちゃうもんね。鳴らしていい？もうやばいから。いくよ、鳴らすよ。鳴らします。すいません、いやもう無理だって、やっていけない、ブブゼラタイムブブゼラタイムガチいくよ。ミュートにして起きてる人、321いきます。321ブブゼタイムお願いします。あー、ありがとう、ありがとうね、つえよっさん、ありがとう。起きてくださいね。おはよう。起きてください。すいません、お願いします。終わった。あ、今年のクリスマス何しよっかな。あ、そうだった、俺女の子とデートだった。ごめんみんな、ありがとう、ナイス、サンキュー。女の子とデートだった、ごめん。そうだ、思い出した、芝優のツイートが気になって寝れない。あれどうなるのかな、芝優。ぼっちなわけねえじゃん、なめんな。ごめんね、あのクリスマスイブ、クリスマス配信できません。すいません。ののちゃんにあげるあまり、ありがとうございます。
うん、知ってました。ののちゃんって誰？フワちゃん配信者？ののちゃんって、誰？え、ピッピ？俺のスキピーめっちゃいるよ。ちょっと待ってね。今並んでる。ちょっとごめん。毎回ね、あれなんだよね。待ってもらってんだよね。ちょっとごめんね。あ、ごめんね。今日7人。え、ちょっと待って。あなた帰って。可愛くない。ごめんね。それが言えばいいかな。可愛い。ちょっと待って。まだちょっともうちょっとかかりそうだから。ちょっと待って。一人帰りました。ごめん。帰らしたガチで。当たり前やん。帰らせるでもバンバン帰らせるよ。愛子ね。愛子は仕事氷点下で仕事してるらしいで。愛子さんも大変だよお前仕事。来るんだよね、うまいタイミングで。何の仕事？いや、わからないけど、なんか前、半年ぐらい前かな、いつだったっけあれ、1500円あげた時、電車の中に入っていってさ、私帰らないからっつって、で、駅のホームまでついてきて、電車の中についてきたんだよ。え、ちょっと本当にやめてっつってじゃああなた、カラオケ代ちょうだいよっつってね。え、やだよって言ってたんだけど、電車の中に入ってきたらさ、それはあげるしかないじゃん。もう分かったから、ちょっとあげるからっつってあげたの。1500円か2000円ぐらいあげたの。そしたらパッって何も言わずパッて言って、マジマジマジ配信でね、すごかったです。その時俺ね、ないんだよその 3P とかやったこと。お前何 P？ 何ですよね。見た見ちゃった。怖いで、あんな、いきなり、しかもいきなり呼ばれたからな。で、その時にもらったユンケルだっけな、栄養剤まだあります。実はこれです。これはちょっと守り神的な、なんか玄関から、なんでこれ取っといてあるかっていうと、なんかあいつってもうあれ以上の呪物はないんだよ呪霊か、あいつ以上の呪霊っていないから、あいつ以上の呪霊様からもらったアイテムっていうのは、ね、それ以下のやつって入ってこれないんだよね、悪いものが。そう、風水的な。そう、だからあそこに飾ってあります。ずっと結界結界。
前だ酒。この玄関が一番気持ち悪いな、でしょ。だから本当女欲しいんだけど、そろそろ。みんな配信者付き合ってね、ふわっちってさ、みんな付き合ってない？なんかおすすめとか閲覧の上の人、閲覧数字持ってる人ってみんな付き合ってない？ね、特にプラプラの人とかプラチナの人たちってさ、ね、なんか付き合ってる人多くない？で、たくまくんもそうでしょ、まゆちゃんもそう。ねえ、せいさん、あれ付き合ったの？あれ待って、せいさんで付き合ってんの？あれどうなったの？あれはみつさんとは、あ、付き合ってんの？もう合致した？合体した？俺あのね、わからない。俺、一緒にいるってことは付き合ってんのかな。でも前なんかその一回別れたって話聞いたけど、どうなってんのかなみたいな。だそうです。だそうです。戻った、おめでとうございますみんな。で、自分の配信見れるわけないじゃん、ずっと。なんてべっぴんさんやね、夢あるよ。いや、ごめんだけど、せいさんの顔ってさ、かっこよくはないやん。夢あるわ。すごいね、でも。そう、だから男は顔じゃねえんだよな、わかるか、気持ち。でもやり方がうまいよね。ゼロワンにしかり、俺多分無理だもん、あんな。その俺が彼女作った瞬間、俺もう下手になる。もっと落ちると思う。男は中身証明してくれた水さんが、確かに。いや、ほんとその通りだと思うよ。絶対そうだと思う。俺、皆さんもね、考えた方がいいよ。この中に男、モテない男、男性がいたら、気持ちでいく、洗脳させた方がいいわ。てかね、男性の方ね、絶対配信やった方がいいよ。モテるから、絶対に。うまいことやれば。で、俺、不器用な人間はやらない。不器用じゃないと、終わる。俺がそういうタイプ。まず俺って、会ってもないのに好きになっちゃうからね。なっちゃうんだよ、好きに。なんでこれ。待って、せいさんってさ、みつさんとどうやって会ってから好きになったのか、会う前にやり取りしてて好きになったのか、どっちなんだろう。誠実な感じ、最悪だよ。サムネで好きになった。だから違うんだって。やり取りしてて、会おうねって言って、会おうねって言って会って好きになったのか、会う前に電話とかしてて好きだよとか、なんかその電話で本当に好きだわお前のことみたいな、そういうやり取りをして会ってないのに好きになったのか、それどっち、それ聞きたいわ。突来たの、リア突に来てくれて、それから LINE。 でもそれはめっちゃいいパターンだわ。俺それやりたいわ。もう完璧やん。いや、本当にね、いいなぁ、そういうまだ。いいなぁ。
そこから5ヶ月ストーカーラインなっちゃうよね。いや待って、それめっちゃわかる。ちょっと待って、俺めっちゃわかる、すげえわかる。あの俺本当にやばいんだよ、俺ストーカーしまくるからね。会ってないのにストーカーしまくったもん。まずそいつのもう3年間やってます。1年に1回は会ってない人に恋してるんだけど、まずツイッターでリップ確認、リップ確認して、よし今日 LINE 返信返ってきてないのに、返ってきてないからおかしいなと思ってツイッター見てリップ返してないかで、返してあったらしっかり言う。俺しっかり言うで、俺めちゃくちゃ言うで、俺本当に。決まては押し出し、どういうこと？押して押して押しまくったの。決まり手でしょ。決まり手。押し出しってことはもう押したんだ。やっぱあれだよね、あのさ、あのプンってしてくれる女の人っていいよな。なんかプンって、なんか俺なんかつっけない、なんかプンって、なんかさ、そのなんかそのねえ、だからね、本当にそうなんだよ。プンってなんかそのなんか例えばさ、なんかその返信返ってこないのかな、プンってなんかねえ、かわいいなってなっちゃうね。そうなんだ。セイジさんのガチ恋だけど、ミツ様大好き。あ、そうなの、すごい。だからそういう、すごいな。いいな。そういうの、俺もそういうカップルで欲しいか。でもそれが一番いいよね。どんな子が好きなの？だから俺尻に惹かれたいのね。俺惹かれたいの、尻に。何回もさ話してるけど、普段は優しいんだよ。普段はおちゃらけでやってるけど、ガチで怒らせたらやばいなっていう人が好きなの。本当だよ、当たり前やないか。男は尻に惹かれてなんぼだよ、ね、男が女の上に立っちゃいけないんだよ。これはもうね、分かってます、配信者はダメだぞ、リスナーさんがおすすめ。せいじさん、僕3年間、まあ短いですけど3年間やってきて、1年に1回リスナーさんを好きになってるんですけど、まず会えない、会ったことがない、結局うまくいかない、そして泣く、減らる、そうなります。1位に1回、今年もあったでしょ、大規模なやつ、マックスだったわ。俺本当にね、今年の子はね、ガチで俺もう行っちゃうんじゃ、結婚まで行っちゃうんじゃないかなと思ったもん。でも可愛い子はたくさんいるんですけど、僕に対して恋愛的な目で見てくれないですよね、多分。一切 DM 来ない、 LINE も来ない。ピットちゃん可愛いで、ピットちゃん会ったことあるよ俺、突然来てくれたもん。あべ、これ言っていいんだっけ、あ、ダメだったかもしんない、今のなし、あれ言っていいんだったっけ、これ。なんかこ、今のなしでお願いします、すいません。 DM？やばいっす。
誠司さんやばいです。誠司さん、水野さん、ちょっとなんとかしてください。誠司さんで誠司さんでなんとかしてください。お願いします。ちょっときつい。てか、なんかちょっと僕はどういう反応を取ればいいかわかんないですね。誠司さんのガチ恋のダイヤさんです。あ、ダイヤです。写真載せないで、ハート。誠司さんのリスナー、誠司ちゃんリスナーすごいな。それの感想を苦笑い、いや苦笑いとか言うけどさ、いやそりゃそうでしょ。なんかこんな、なんか、うーん、あたおか、あたおかって言われてますけど、はっきり言えば、はっきりいいですか。じゃあズバッと、デパス飲んでるアタオカです。ド M もしかして。じゃあズバッといきます。顔のレベル下の中、多めに見て、顔のレベル下の中、おっぱいのこの谷間のレベル下の下で、服のセンス、ゲのゲ、以上です。すいません、ズバッといきました。いや、だって俺誠司さんにもね、俺ズバッと言ったでしょ。ダイヤさんごめんね。どう、ごめんね、なんか傷ついた。見せてもいいよ。いや、見せてもいいの顔。あ、じゃあ顔だけ見せるね。見せてもいいんだ。ちょっと待ってね。じゃあ行くよ。はい。多分加工を使ってこれってことは可愛いんだ。人間卒業してるから、今何をされてる方なんですか。大ちゃん可愛いんだ。かわち、確かになんかかわちく見えてきた。あ、あのね、差別はやめてね。そのコリアンとかいうのは俺そういうの嫌いだから、ブスとかはいいけど、いつかひもなしバンジー手伝って、出張ってるから、俺そういう女の子嫌いなんだよね。なやちゃん聞く？俺の母ちゃんって、あの、生きたくても死んじゃった人間なんだよね。しかも若い時に、で、そういうことを軽々しく言えるね、まあね、インターネットだからいろんな人がいるわけですけど、まあ仕方ないんだけどね。でもやっぱり世の中にはね、死にたくないけど亡くなっちゃう人がいっぱいいるわけですよ。はい。でも今さね、じゃあこれだけのね、そうやって自信持った写真を送ってきてくれるなら、
ね、あなたのおっぱいもチッチしてくれる人も現れるんじゃないかな。吸いたいもんだって。じゃあおっぱい吸わせて、じゃあ、うん、おっぱい吸わせてください。せいさんいいっすか、おっぱい吸って。もしかしてなんだよ、まあ、もうそれいたのに。いいって、よし、ありがとうございます。そうなんだ。そうか。うんうんうん。ごめんね。またじゃあ大阪行った時にね。うん。明日じゃ。でも俺見られるのが好きだからさ、ね、誰かに見られてほしいから、近くにあの舐めてるとこ見てもらおう、セリーさんにね。そっちも興奮するでしょ。そうなんだ、お金持ちなんだ。じゃあお金持ちのこのおっぱいチュッチュ吸えるわ。まあね、あんま関係ないけどね、そこは。4000万。どうなんだ。けどやめ気味なの？なんでやんじゃうの？なんでやんじゃうの？ナイヤちゃんはね、山野ゆいちゃんね、せいちゃんがいるもん。せいちゃんが毎日配信してくれるじゃん、昼ぐらいからさ。ね、パルちゃんの終わる頃にこうやってせいちゃんが始まって、せいちゃんずっとそっから配信してるでしょ。自閉症なの。でもその自閉症を開いてくるのがせいちゃん。それを毎日さ、こうやって見てるとさ、癒されるなってならない？そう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 。ダメは聖様しか勝たん。本当だよ。ああ、もっとそれが広まればいいなって思ってない？じゃあダイヤちゃんも。すでに6連ですが広まってますよ。でもダイヤちゃんってさ、すごいその推し様から嬉しがることをしてるんだよ。せいちゃんってあのそうやってなんかあの目立つこと好きだからさ、あのダイヤちゃんが来ることになって、政治ってなるじゃん。ダイヤちゃんすっごくね、せいちゃんから羨ましがることしてるから、羨ましがる、嬉しいことをしてくれてるから、もうね、すごいよ。ね。
ダイヤちゃん。しかもなんならこんな写真も送ってきてくれて、こんなエッチなブワってたに、なんかもう乳首見たいぐらいだもん。乳首見せて逆に、うん、で俺ねちょっと言っていいですか、ちょっと可愛いなと思ったこと、せいさんの家に泊まって起きたんすよ僕、昼ぐらいにね、12時半ぐらいに起きてさ、こうやってあーおはようございますって言って、でおトイレね、おしっこしてさね、ぼーってしてたんだよこうやって。でもうせいさんがね、パソコンカチカチやって、パルちゃんの配信見てんだよ、パルちゃんの配信ね、パルちゃんのこの炎上ニュース見てんの、うん、でその時まえちゃんのとパルちゃんが話しててさ、なっけーなー電話ーっつって、うん、でそれでなんかまえちゃんの電話がようやく終わって終わったとか言って、うん、終わったって言ってで電話来るかなーみたいな、うん、電話来るんだみたいな、で超可愛かったのがね、せいさんがねコメントしたいね、相沢を嫌いな方はナイスお願いしますみたいな、でパルちゃんがね、せいさんに電話するかこれみたいな感じで言ったんだよその時。そしたらその瞬間に、おっ電話来るかこれみたいな感じで言うで結局来なかったから、なんかちょっとなんか残念そう、残念さなんか来なかった、この人かわいいなと思った体験してた、しっかりと配信見てる画面も音量サイレントにしてずっと待ってたからね、うん、ワクワクしてたワクワクしてたね、やっぱり。みんなねされた配信者なんで、うん、見てた、いつもクール出てるのに、誰がブチギレモンジュリまた俺怒られるかもしれない、こんなこと言ったら、もう止めさせんっつって、うん、もう止めさせんあいつは、だからこれ内緒ね、俺言っちゃいけないよ本当に、マジで内緒だから誰にも言わんで、分かった約束ね、本当に約束ね、分かったって言ってくんない、頼むから、これ本人に伝わると本当にやばいから、うん、約束ね、俺あんまり配信外のことあんまり話さないんだよ、優しかったで普通に、うん、だってもう起きたらなんか2回せん乾燥機回してくれたから、多分1回では乾かんかったんかな、あれ内緒ね、あと誰だふわっちの配信者、俺ね、あんまりね、ふわっちの配信者の家に泊まったことないんだよな。泊まったことあるとすれば、天然ストレートの家で、今の、なんだっけ、
今のアパートの名前なんだっけ、フリーランスだっけ、フローレルか、フローレルの前の、あ、機長くんち泊まったことあるわ、うん、機長くんち1回だけあるな。クルちゃんちもあるわ。でもめっちゃいるじゃん。あ、クルちゃんち泊まった、クルちゃんちに泊まった時はエッチして寝たでしょ、うん、確かフローレでしょ、フローレ泊まった時もそうでしょ。あともう一個、タコシの、用文ちない、一回も。あの、タコシの3階建てのアパート、知ってるこれ。みんな知らないでしょ。あ、せいじさん、だからそれは前でしょ、一昨日でしょ。あれ、ゼロアンチ泊まったっけ、あれ、ゼロアンチ泊まったっけ、俺。あ、止まったわ。止まってるな、結構、うん、あ、そうそう、ミラーボールの異変これさ、あの、ふわっちでは知らない人いる？ミラーボール事件知らないよっていう人どれぐらいいる？ミラーボール事件、タコシの、うん、どれぐらいいる？これわかる？ミラーボール事件知らないよっていう人、タコシの、やっぱいるんだ、結構いるね、うん、うん、あの、タコシのミラーボール事件ね、昔ね、今フローレル、まあ大阪にタコシが住んでた時に、今のフローレルじゃなくて一軒家だったのね。で、その家ってもう差し押さえ食らって手放すことになったんだけど、その時の時代に3年前よ、僕が本当に10人とかの時、僕のやつなんでね、そのもっと前ね、タコシが、お風呂入ってくるっつって、で、その日の前日になんかクラブごっこをやってたらしいの。クラブごっこ的なパーリーピーポーみたいな。そうで、クラブイコールさ、やっぱりミラーボールじゃん。こうやってキラキラしたさ、ミラーのさ、光がどんどんこうやって反射して、こうやってミラーボールの球体みたいなね。で、その配信をやってたらしくて、タコシもその時10人いないぐらいで、それやり終わって、で、その部屋にちっちゃな球体なんだけど、鏡のね、そう、鏡の球体なんだけど、それを家に、その部屋に置いといた。もう終わったから次の日こう置いときますでね、じゃあタコシが風呂入ってくるわっつってね、配信つけながらとりあえずそれ放置して風呂入ってきたのね。あいつバカだから全裸で、まあ、その配信、あいつは配信の画面外でこうやってやってるつもりだったんだけど、昨日たまたまそこに置いたミラーボールがうまく反射してアイス的には配信の画面外なの、本当に配信の画面外なんだけど、そのミラーボールの位置がジャストポイントすぎて、配信の目の前にミラーボールがあって、そこの反射でタコシのチンチンがプローンってしてる。もう全裸でなんかこうやって拭いてるんだ、こうやってそれで倍になったの。それがミラーボール事件で、それをその動画があるんだよ。そう、その動画があるんだけど、それを見た瞬間、初めて見たんだけど呼吸止まった、マジで。窒息しそうになった。確かね、タコシに言えばね、見せてもらえるよ、ツイッターで。俺ね、リツイートしたんだよね、それ。マジ見てみな、知らない人、クソ面白い。
あ、予約ないさ、ありがとうございます。え、リツイートしたよ、昔ありがとう、ヤングナイス。今日5000目指すか。誰か本当に、東京駅まで送ってってくれる人いないかな。ジャングルだったね、黒いモッサモサがあって、でその中央にはピュッてなんか肌色の先っちょが見えた。天然ストレートミラーボールで検索、あ、出てくるかな。それでストレートミラーボール、あ、出てこないかも。これで、あー、これじゃないなどこに乗ってんだろうな。あった、なんて検索、ミラーボール事件で検索すると出る。え、出なくね、それ。俺と天然ストレートのやつじゃない。いや、天然ストレートが載せたんだよストレートはメディアにあることは間違いない。だってそれをリツイートしたもん、うん、どこだっけな。あ、これこれこれ、天然ストレートのミラーにあるじゃん。すぐ出るで。え、これでバンになりましたってこれクソ面白い。ちょっと待ってこれめっちゃ面白いあるある、天然ストレートこれこいつ、こいつアホやマジで。アホやマジで。本当に面白い。あいつマジで面白い。しかも待って、ごめん。目の前にミラーボール置いてたわ。天然ストレートのメディアってメディアからすぐ出るよ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15個目に出るメディアの、うん、見たマジ面白い。いや、ガチで面白いで見た、みんな見てお前これ再生回数みんな見た、再生回数しかもこいつ728いいねもらって、再生回数13万再生10万再生、10万5000再生、13万5000再生。これだけ飛び抜けてるっていうね。これ本当面白い。いや、これはね、神よ。あ、絶対この29号さんのやつさ、アドレスがそうだもん、天然されたやつなんだ、あそこにスマホ置いた
わかる。マジバカだろこいつ。アホやろ。バカじゃない普通に考えて。普通にバカじゃん。なんで壁いっぱいあるのにさ、そのミラーボールの前に置くのかわからんもん。アホだじゃん。絶対治る。よし。来た。治った。OK。ここね、深夜になると弱いんだよ、電波が。この家。戻った。寝落ちすごいいるんじゃないかこれ、うん、皆さんナイスお願いします。お願いします。いや分からん、なんか落ちるんだよね、電波のあのレベルがみたいな。このタイトルじゃない？多分ね、予想だと。多分誰もやってないかなと思うわ。誰がブチ切れたの？もんじゃねえ、ドラ猫先生。やっぱ悪いわ電波、うん、ネタも次誰が事件起こしたんだこれ。ふわっち、ミラーボール事件みたいな面白い話。いやもうあれが最後だよ。もうドラ猫のくせに偉そうだ。いやもうあれが最高だね。俺配信で笑った、配信っていうかあの録画で笑ったのマジあれが最高本当に。誰か事件なんじゃない、うん、フラッチは24時間誰かしら事件を起こるからね、うん、いや昔はねだからその3階建てのマンションがあった、あマンションというか一軒家があったんだけどすごかったよ本当に。何にもない、うん、何にもない更地みたいな。逆に怖かったもん。タコシってバツイチでしょ。でそこでみんな住んでたんだって。こいつバツついてるよな確かな。金梅のブラジャー配信を見てみ、面白いから。何それ、どれ？バイさんやってなくない？今。離婚してからの元嫁にあのなんかリコリスだっけ？あいつマジ面白い。あのね、あいつね、配信でね、よく狙うんだよ。
あいつの一番面白いのは 狙わずに、なんか突発で起きたことがあいつ一番輝いてんだよね、うん、そこが一番面白い。本当にめっちゃ面白いで、見てみな。たまらんで、酒飲めるもん、見ながらあいつの困ってる顔見ると。俺のはなんか違うんだよ、うん、俺は自分でやってもわからないから、見てるし、俺は見てる視聴者側からするとそうなるな。あ、今なんかでも結構みんな配信やってるね今日、うん、俺みんな配信やってるで。これまいちゃんすげえな、これずっと韓国いれば数字ずっと取れるんじゃないか、これまいちゃんな。これエビさんもすごいよ、ナイス。エビさんこれ多分キャスでやってても300人いるからな。大花火50発に釣られた山田くん、だってマリちゃんずっと韓国にいた方がいいんじゃないの、アムチン。アムチン中途半端だよな、うん、中途半端。たくまくんが今伸びてる爆速で、見た前見た時30人だったで。このたくまくんってさ、これ出たよ結局アイテムに。たくまくんのダサいとこ言っていい？あの全部まいちゃんに任せっきりなところが一番ダサいわ。なんかその今数字上がってるでまいちゃんの話題でまいちゃんが頑張って沸かしてくれてるからたくまくんって今閲覧上がってると思うんだよ。その閲覧上がってるうちにじゃあ自分も何ができるか、ね、こんな何ができるかってやらないとダメな気がするんだよね俺は。コラボしなかったらしなかったで、コラボとかじゃないんだよ、自分の企画をやるんだよこういう時こそ、今湧いてるからこそ、何かしら何かを、もったいない。呼ぶか、俺の発
言にイラッとした、営みについても引いた。なんで戻ってきたの？たくまくんって車あるの？してしまうと、うん、裏赤さんのサブ、あなたは俺のリスナーになってたかだか3日なのよ。で、俺のこと何も知らないのに車ない？俺に対しての理想の押し付けでしかないからすぐそうなるんだよ。あなたは俺のこと何も知らないからね。どうした？さっきからあの子が出てきた。いつも大好き、オムライス、楽しかったです。あー、ありがとう。ツッキーちょっと待って、今チャンスだぞこれな、男たくま。な、基本的に、家で雑談してる場合ちゃうでな。これ破綻したらお前また30に戻るぞ、バカやんねえ限り。どうでもいいかな。いや俺は幸せになってほしいからね、たくまくんには。ほんまにやるんだったら徹底的にやってほしいわ。舞ちゃんに任せっきりじゃなくて、その今の閲覧って多分舞ちゃんからの閲覧だからね。思います、僕は。コラボじゃなくてさ、自分のやつやればいいのになと思ってるんだよね、俺はね。飲むか一緒に。それはたくまも分かってる。じゃあ分かってるな、なぜやらない485号さん、うん、俺は動くけどね。なぜやらない？じゃあ485号さん、あいつは分かってるけど俺にはできないって諦めてる。あ、そうなんだ。そのいいや、ありがとうございます。今韓国行って、いやそれは違うんじゃない。うん、まあ知らないけど、まあ、2人がどうなのか、ネタかじゃないか。まあフェイみたいにならないことを願うよ、うん、マジで。あなたらマジでお互いが潰れて終わりだからな、フェイさんみたいになったら。
マジ一番ダメなパターンやね。完全に寝る。その経験は駒井さんはあるんですか？いや、そんな経験ないですよ。でもさすがになんか俺だったら、もし仮に配信者と付き合う、女の配信者と付き合って、その女の方が上だったら、うわなんか嫌だわと思って、なんかもっと頑張るけどね、俺だったら意地でも。付き合ったね、自分より上のよしやるぞって、行くぞって、で自分が何かやらかせれば向こうもなんか湧くしさ。それは仕方ないでしょ、別にフォロランでも、フォロランとかどうでもいいからね、いるけどね、それは頑張った方がいいんじゃないの。じゃあ久々に、ありませんわ。カメラセッティング OK。 ここが違いですよ、はい、僕と君にとっては何か違う、同じ生き物。あ、すいません、これちょっとあれでした。テイク2いきます。